11分でわかる、三方ヶ原の戦い。5、信濃経由で徳川領に侵攻した武田別動隊は、野田城、柿本城、飯平城、長壁城を攻め落とします。これにより徳川は、浜名湖北の補給路を断たれてしまいました。補給路の一つを断った武田別動隊は、次に二俣城へ向かいます。二俣城は天竜川の北にある城です。ここを攻略すれば、とうとう海が天竜川を境に分断されると言っても過言ではありません。武田別動隊は二俣城に到着し、そこですでに城攻めをしていた武田本隊と合流。二俣城は、武田軍2万5千に襲われることになりました。